皆さん、こんにちは、エマです。このポッドキャストでは優しい日本語でいろいろなトピックについてお話ししています。皆さん、今日もいかがお過ごしですか？元気に過ごしてらっしゃいますかね？私は今日もすごく元気に過ごしています。そして今日のポッドキャストでお話ししていくのは、私が最近見た映画について、その映画を見て思ったこと、深く考えたことがあったので、今日はそういったことについてお話ししていこうと思います。そして何の映画を見たかというと、13 Love 30という映画です。英語のタイトルだと、13 Going on 30だったかな？多分そんな感じだったと思うんですけど、その映画を見たんですね。そしてこの映画はとてもとても可愛い物語なんですけど、ただただ可愛いだけじゃなくて、すっごく考えさせられることがあったんですね。すごく可愛いお話なのに深い話。ラブコメのジャンルになると思うんですけど、そういったことですね。そのラブコメのお話です。今日はこの作品についてお話ししていくので、よかったら皆さん最後まで楽しんでいってくれたら嬉しいです。では早速始めていきましょう。では早速お話ししていくんですけど、この作品はかなり昔のものなので、結構ね、知らない方が多いと思います。なので最初に簡単にあらすじからお話ししますね。この映画は13歳の女の子がその子の誕生日に、早く大人になりたい、早く30歳になりたい、そういうふうに願うんですね。そしたらまさかのまさか、起きたら実際に30歳になってしまいました。そしてその女の子が30歳として生きていく中でどういうことが大切なのか、自分にとって、自分の人生にとって一番大切なことは何なのか、そういったことに気づいていく映画です。で、この映画について思ったのは年齢のことですね。皆さん、年を重ねますよね。1年経つごとに22歳、23歳、24歳、そういうふうに年を重ねていくと思うんですけど、この映画を見て私は子供の頃の自分がどういうふうに思っていたか、そういうふうに考えたんですね。どういうことかというと、私は小さい頃に同じように、この13歳の女の子と同じように、早く大人になりたい、早く20歳になりたい、20歳になりたい。日本語では20歳のことを20歳と言います。早く20歳になりたいとか、早く働きたいとか、そういうふうに強く強く願っていたんですね。皆さんもそういうふうに願ったことありますかね？小さい頃、10歳とか15歳の時に早く大人になりたい、そういうふうに願った方がたくさんいらっしゃると思います。でも今日の動画でお話ししたいのは、あの頃はあの頃でとてもとても大切だったっていうことなんですね。あの頃私は早く大人になりたい。そう思って毎日過ごしてたけど、でも今思い返してみると、すごく幸せだった。それに今気づくことができてる。そういう話をしていきたいんですね。なんだか今幸せ、この瞬間が幸せだっていうことに気づくのってすごく難しいじゃないですか。私も全然あの時は、あの時今が幸せだっていうふうに思うこと、気づくことができなくて、今やっと思い返して、ああ、あの頃は幸せだったんだ。そういうふうに思うんですね。なんか幸せだったことに気づくのって、だいたいそれを失った後ですよね。
失うっていうのはなくなった後、何かがなくなること。例えば、小学校を卒業して、小学校の生活がなくなってから、ああ、楽しかったんだ、小学生の時は。そういうふうに気づきます。そして高校生でも同じ。高校生活をしている時は全然気づかなかったけど、いざ高校を卒業したら、私はたくさんたくさん素敵な友達とか素敵な先生に囲まれていた。そういうふうに気づいたんですね。特に高校時代って、私正直学校は嫌いだったんですね。本当に行きたくなくて、一時期結構休んでしまっていた時もあったんですけど、でもいざ学校に行くとすごく楽しいんですね。それは友達のおかげでした。学校に行ったら当たり前のように友達がいる。仲のいい友達以外のクラスメートでも学校に行ったら会える。そんな特別な時間だったんですね。なんか今でも仲のいい友達、会いたい人には連絡したら会えるけど、当たり前に会えるのかと言われたらそうじゃないですよね。遠くに行ってしまった友達、引っ越してしまった友達もいれば、近くにいてもお互い忙しくてなかなか会えない。そういうことに今はなってしまっています。でも学生時代って学校に行ったら会える。すごくすごく素敵ですよね、今思うと。私はそれに全然気づけなくて、今になってやっと、あ、あの頃は幸せだったんだな。あの頃はとてもとても自分にとって特別な時間だったんだなとか、そういうふうに感じるようになりました。そして実際に私は正直、あの高校生活がなかったら、もっともっと薄っぺらい人間、何にも考えがない、ただただ生きているだけの人間だったと思います。自分の考えも持てなくて、何のために生きてるのか、そういうこともわからないまま今の年齢23歳になってしまっていたと思います。でも、あの頃の友達のおかげで今の私がいる。こうやって自分の意見をしっかり持って日本語教師として幸せに働いてる。すごくすごく幸せな生活をしてる。これは本当に高校時代の友達のおかげだと思うんですね。たくさん幸せな経験をさせてくれたっていうことに本当に今になって気づいています。なんでその時に気づけないんですかね。すごくすごく幸せだったのに、その時に気づくってすごく難しいですよね。でも、その時に気づくのは難しいっていうふうに分かっている今だからこそ、私はこれから23歳、30歳、40歳、たくさんたくさん年を重ねていくけど、その時の一瞬一瞬、今が幸せだっていうことにしっかり気づきながらこれからは生きていきたい。そういうふうに思うんですね。だから小さい頃に思い描いていた自分、思い描いていたっていうのは、こういう自分になりたい、こういう大人になりたいとか、こういう仕事がしたいとか、結婚したいとか、自分の頭の中で考えること、自分が大人になったらこうなりたいって思い描いていたような23歳なのかって言われると、正直私はわからない。私がやりたかった仕事は実は他にありました。学生の頃は違うお仕事がしたいっていうふうに思っていたことがあります。なので日本語教師になるっていうふうに考えたことはなかったし、でもいろんなことがあって、今とてもとても幸せにこの日本語教師っていう仕事をすることができてるんですね。だから思い描いていた自分ではないけど、でもきっとそれ以上に幸せに生きてる。
そういうことに今こうやって気づけてます。私が今23歳として生きて、これが大人になれてるのか、子供じゃなくてちゃんと大人になりきれてるのか、成長できてるのか、そうやって考えると正直自分でも不安になることがあります。自分は成長できてるのかなとか考えることがあります。でも私が毎日毎日生きる中で大切にしているのは、小さい頃の自分が今の自分を見て恥ずかしくないかっていうことなんですね。今の私の生き方をかっこいいと思ってくれるか、そういうふうに考えながら毎日を生きています。正直私は学生の頃、ギリギリでした。ギリギリ生きてた。本当に辛かったし、苦しかったし、でも辛いとか苦しいとか、そういう気持ちをバネにする、そういう気持ちをちゃんとそのままほっとかずに、頑張って乗り越えたんですね。自分が少しでも幸せに、楽に、そして自分らしく生きれる方法、そういったのをしっかりと考えながら、自分らしく生きれる方法を見つけながら、今こうやって生きることができてるんですね。そして今こうやって幸せに生きれているのは、今までの私、過去の私が頑張って生きてきたから、頑張って頑張って辛いことを乗り越えて、少しでも幸せになりたい、自分らしく生きれるようになりたい、そういう気持ちをしっかりと持って今まで頑張ってきたから今の私があると思うんですね。だから私は自分だけじゃなくて今まで私を支えてくれた周りの人、友達とか家族とか先生とか、そういった人たちに感謝しながら生きていきたいんですね。いやーでも、私が今まで生きてこれた理由は、絶対にワンちゃんですね。私は犬を飼ってるんですけど、その子がいなかったら、私はきっと、もっとね、苦しかったというか、どうやって今まで生きてこれたんだろうと思います。本当にその子のおかげな気がします。その子がいたからここまで頑張って生きてこれた。そういうふうに思うんですね。そしてこういうことに気づけたのは、この映画のおかげですね。これが私が映画が好きな理由です。映画は今まで私が気づくことができなかったことに気づかせてくれる。それを気づくきっかけになると思うんですね。映画は私が経験したことのないこととか、お仕事とか生き方とか、いろんなことを知ることができて、すごくすごく楽しいんです。幸せなんですね。映画を見ていろんなことを知るっていうのが、私にとってすごく楽しいことです。とにかく何が言いたいかというと、今までこうやってたくさんたくさん経験をしてきて、正直いろんな失敗をしました。たくさん失敗をして、たくさん後悔したけど、でもそれを今までこうやって頑張って乗り越えてきたから、こうやって今幸せに過ごせてるんですね。それは本当に過去の自分のおかげだと思います。今までの自分のおかげ。そして皆さんも今苦しいって感じている方がたくさんいらっしゃると思うんですけど、あんまり無理せずに一人で抱え込まないでほしいんですね。ギリギリな時はギリギリのままでいいから、ギリギリだっていうことを大切な人、友達とか恋人とか家族とか、そういう人に伝えてほしいんですね。そしたらきっと皆さんが少しでも楽に幸せに過ごすことができると思います。私は皆さんのプライベートのこととか全然知らないけど、でも私は本当に皆さんが少しでも幸せに
自分らしく生きてくれること、それを本当に心から願ってます。なので皆さんも疲れてしまった時は、一人で抱え込まずに、私にでも言ってくださいね。コメントでも書いてくれてもいいし、本当に全然いつでも言ってくださいね。少しでも皆さんの力になりたいです。では皆さん今日もここまで聞いてくれて本当にありがとうございました。今日はこんな感じで映画のことですね。映画について私が映画を見た感想、そういったことについてお話ししました。いかがでしたか？楽しんでいただけましたかね？私が映画が好きっていうこともあって、こういうお話が多くなると思うんですけど、ぜひ皆さんにも新しい映画を知るきっかけにもなってもらえたらすごく嬉しいなと思います。では皆さん本当にありがとうございます。今日の動画もいいなと思ってくれた方は、高評価、コメント、そしてチャンネル登録もよろしくお願いいたします。では皆さんまた次回のポッドキャストでお会いしましょう。いい一日をお過ごしください。じゃあね。